ゴンゾーチャンネル始まるよ。今回使用するパラフィンオイルとスポイトになります。こちらが今回使う100均キャンドルと同じくらいの大きさのオイルランプです。ではオイルを移していきます。私的にはこのやり方がこぼさなくて良いかなと思います。この小さな穴から入れます。面倒ですが確実です。この芯の出し具合で炎の大きさを調整します。私はかなり短くしています。着火してみます。これぐらいの炎になります。消します。今回新たに購入したガラス瓶です。ちょっと入れづらいですが入ります。セッティングしてみます。ぶら下げるためのチェーンと棒です。3ミリのステンレス棒を切りました。ステンレス棒を通してチェーンを引っ掛けます。着火します。この日は風が強くてつきが悪かったです。ぶら下げてみます。
風が強いでしょう。消えそうです。向きを変えました。キャンドルも良いですが、オイルランプの方が安定しそうです。また見てくださいね。バイバイ。